おはようございます。今日は2月の16日、一日ちょっと通り越しちゃったんですけど、カリフォルニアに来ました。昨日ね、なんかいつも同じビログになっちゃうから、カリフォルニアに行く時のビログまあいいやと思っていつもと同じ感じのルーティンだったので撮らなかったんですけど、あの無事昨日の何時ぐらいに出たかな、6時ぐらいにまた出て10時過ぎぐらいに着いたので、まあ今日はね、そのタックスの今日がそのタックスの日なので、まあ後でちょっとその予約がポイントメントがあるのでそれに行くんですけど、それまでちょっと時間あるので、まあ、ゆっくりしながらとりあえずもちくんのお散歩に行ってくると思います。先生のお母さんがサンドイッチ買ってきてくれました。いつものバインミーサンドイッチと、なんかこのお肉が入ってる肉もみたいなやつ、いただきます。ちょっと天気悪くなってきちゃったんですけど、朝めっちゃ天気良かったんだけど曇ってきちゃって、なんか雨降るかもしれないので、今日だか明日だかね、まあでも気温はまだちょっと暖かいから良かったけど、もうすぐ時間なので行ってこようと思います。このお店に来ました。毎度のごとくベトナミーズなんだけど、なんかね、いつもと違う感じのメニューで、これにしようかなと思って、パッタイみたいな感じのやつなの。美味しそう、めっちゃ。それにしようかな。イエーイポパー、美味しい、最高。先生と一緒にシェアしようと思って、私も頼んだんだけど半分ずつ食べるってことで、ビーフとお野菜の炒め物かな、ちょっと名前わかんないけど、こんなやつです。私はさっきも言ってたこれにしました。めっちゃ美味しそう。いただきます。隣のベーカリー行きました。やばい、めっちゃ美味しそう。何個か買って帰ろうと思います。お家帰ってきたんで、これからちょっとグラン行ってきます。うー、めっちゃ楽しみ。こっちじゃないよ、行こう行こう、こっちこっち。はい、お家帰ってきました。お家帰ってきて結構時間経っちゃったんだけど、もうね、9時過ぎぐらいかな。これからちょっと夜のお散歩行って、明日雨超降るみたいなので、多分12時ぐらいからもう降り始めるのかな。明日はね、お散歩あんまり行けないので、あの外のバックヤードの屋根がついてるとこぐらいしか行けないから、ね、しょうがないけど、なんで行ってこようと思うので、今日のビルはこの辺で終わりにしようと思います。あくびして、私のビルでお会いしましょう。バイバイ。